この村の神輿ってさ、なんで女は担いじゃダメなの？相変わらずだな。ここみ？ただいま。何か言えない理由があるんでしょ？家庭のある人なんだよね。あら、この藤枝家がどうなってもいいと思ってんの？最後のハートのシールの後に最後のドクロのシールがあって、やった、やった。ただうんちの娘がいないんだって。なんでこんなことしたって聞いてんだよ。ひろこさん、もう言ってもいいんじゃないの、本当のこと。娘たちがこの先仲良く生きていける道を選ぼうって。ごめんね。ううん、家は何のためにあると思う？この一つ屋根の下でみんなが健康で笑ってくれていればいいと思わない？